何ちゃんと食べれると。おい、待て。おさわり。おさわりは。よし。牛乳飲めるだけやかも。うまい？クッキー食べてやれよ。ほら。そうそう。うまい？なんでも普通のクッキー買うんて。よし、お次食べた。何やお前。うまいやろ。ほら。好き嫌いすんなお前。入れてよ。食べれてよ。食べると入れてやっけ、待っとけ。好き嫌いの多いな。ほら、おかわり、はい。待て、待て。こっち。よし。